が押し寄せてくる。泣いてる場合じゃない。ワクワクを100倍にしてパーティーの主役になろう。夢中になれるものがいつか君もすぐやつにするんだ。の天日間空は晴れていっぱいおっぱい僕元気。トラブルと遊べやんちゃボーイ We got power ドラゴンボールぜどう天日間頭さえてラーメン6杯母の浮き世紀末はしゃげお茶目